じゃあこれ一本ずつ握ってください。一斉の背で引きますね。一斉の背。当たりです。当たりの方だけ隣でお願いします。ありがとう。決まった。あのね、一応向こうで、はい、これあの立って撮影したい人は向こうで今抽選やってるんですよ、はい、奥で、はい、それに行ってもらって、はい、あのカメラと、はい、はい、じゃあお願いします。でかい、このもんじゃないもんね。これ、これや、これ、奥と、ここや、はい、奥と、あの向こうは触らない。はい、次の方どうぞ。あ、すごい大きかったので、もう想像よりか本当にかっこよかったし、形もすごい綺麗だったので、もう5章です。どっかお布施入れたいよね。お布施入れます。ありがとうございました。ありがとうございます。のやりゃり感動がいまいち。はい、次の方どうぞ。嬉しというか、なんかそのツヤと、あとやっぱり経年で年が経ってるので、なんかその分のこうぬくもりというか手触りというか、とても私は感動しました。こういった博物館で槍とかを触る機会というのはめったにないので、すごくいい機会をいただきました。実際にここに足を運んだのは初めて でただね、あの城下町っていうこともあって、結構古き良き町並みなのかなとは思いました。また何かイベントとかこういった機会があれば足を運びたいなと思ってます。はい、はい、次の方。